日本这个国家的版图是由北海道、本州、四国和九州这四个岛组成的。拿到驾照之后，我断断续续的把这四个岛都自驾游过一遍，其中包括德岛县、香川县、爱媛县和高知县在内的四国最不好开，路窄，隧道也多，风景美则美，就是有些荒凉。第二次世界大战之后，四国差点就要被分给中国管理，所以一路上我就各种感叹。对，唯一的惊喜呢，就是无意间竟然让我遇到大平正方纪念馆，也才知道原来这位日本前首相的老家是香川县。大平正方作为外务大臣的时候，和田中角荣前首相访华，为恢复中日邦交正常化迈出了重要的一步。1978年12月7号，在他就任日本首相期间，践行中日和平友好条约的精神，为支持中国的改革开放事业，向中国提供了第一笔日元贷款。他亲自过问的日语教师培训班，被中国日语教育界亲切地称为大平班。现在还关注着大平班的是他的外孙女渡边满子。1972年大平正方访华时，他只有10岁。うちではすごく優しくて、あとやっぱり本を読むのが大好きな人でした。で、大事な原稿、あの所信表明演説とか国会の大事なあの演説も、みんな の, あのいるこういうあのダイニング、あの台所の横の食堂でいつも書いてました。で、当日は、大平の乗った車をあの別のあの嘘の車を先に出して、本物は後から出発しました。で、私ども家族ももしかしたらこれがあの最後になるかもしれないという覚悟というか緊張感を持って、羽田まであの送りに行きました。大平は日本と中国は、大晦日と元旦みたいな関係だと言っていて、すごく近いけど全然違う。だから、お互いに仲良くするためには努力が必要だってもともと言ってました。あの集合写真に父がいなくって、で、なんでね、せっかくねこんな歴史的な場面にいないのって言ったら、お土産を、日本にお土産をあの買いに走り回ってたんです。当時はそんな遊戯商店とかなかったでしょ、まあ、大変だった。だからいない。2018年、改革開放40年の記念の年に、突然中国大使館から11月だったと思いますが、12月に北京に来られますかってメールが入ったの。で、これ何のことかしらと思って、何ですかってあの聞いたら、改革、遊戯賞という賞を大平先生に差し上げたいと。松下幸之助さんと大平正義、この2人に賞をあげますという話でした。私はあの大平の祖母 の, あの着ていた着物を着る練習を7回レッスンに通って、自分で 着る練習をして、一人ですからね、あので、本番で来ました。大平正方有一个女儿、三个儿子，可见这个女儿是非常宝贝的。1961年，大平方子19岁的时候，嫁给大藏省官员森田一，两人相差8岁。学生时代的森田虽然常去大平家拜访，但在他的眼里，差着8岁的方子就是一个小孩子，从未多想过什么。主要是因为媒人在两人中间传话说，方子小姐很欣赏你，森田君很中意你，两个人就凭着这样的错觉结婚了。但是婚后呢，还挺合得来。森田先生说，此生最幸福的事就是和方子结婚，同时有了最好的妻子和最好的岳父。但是第一次拜会大平正方，见到本人时，森田还挺失望的，因为大平先生的形象上太不讲究了。最初理科二類入ったんです。あの両親が医者だったもんだから医者になろうと思って。それでたまたま一番になって480一番になって、それで、まあ東大で一番になるんだったら医者になって親の後継ぐと思ってたんだけども、もったいないんじゃないかという気があって、それで10番までの人はどこの学部でも行けたもんだから、それじゃあもう法学部行って大蔵省入ろうと。で、津島先生から
ご紹介を受けて、それで大平君にも会った方がどうだというんで、初め最初は行ったんだけども、その時は夏だったと思うんですけども、浴衣に腹丸出しで、の姿で出てきて、それで、大蔵省というのは対馬先生みたいな秀才タイプの人だと思ってたら、この人は頭の悪そうな人だなと思ったのが第一印象だったですね。いや、それはもう最高、私の最高の一瞬は何かというと、家内との結婚だと思います。家内との結婚は一瞬にして最高のお嫁さんと最高の学部を持った、一つ一瞬で両方を得られたというのは本当に人生の幸せだという感じがしますからね。結局私はもう生涯になった時から大平と運命を共にすると、大平が死ぬ時は死ぬという覚悟で生涯になってますから、死ということについて全然恐れてなかったです。だから命を懸けてという覚悟はあったと思います。結局日本として、アメリカはそういう動きをするんだけども、日本はどう動いたらいいかということについて、なんていうか非常に、深刻な迷いがあって、7月に内閣ができたんですね。それで田中さんと大平との話を私も直接聞いてたんですけども、田中さんが、もし日中国交正常化に失敗したら俺辞めなきゃいかんのだろうというか、そりゃそうだと、だけども7月に組閣をして9月に辞めるというのはあんまりかわいそうじゃないかと。それで大平が、いやもう絶対失敗しないように周到に準備していくから決断してくれということで、即断即決の田中さんがなかなか決心しなくて、その後何回か大平が催促して、もう決断がつきましたかというのが4日目に、それじゃあ君がそこまで言うならやろうということで、それで9月にの25日に訪中したという。1962年，大平正方出任外务大臣，森田一被提拔为秘书官。那一年，大平52岁，森田28岁，从此就再没离开过大平的身边，跟在大平正方身边，经历了很多重要的历史时刻。中国の方はもうそういう事実は一切ないものとして交渉を望んでいる。日本はそういう経緯は無視できないという立場で交渉しているという、交渉の立場の最初からそういう矛盾があったんですね。田中角栄さんが帰ってきて、それでこういうもういざ重要な場面になると大学ではダメだなと言ったんですよ。そして大平がすかさず、まあちょっとムカッときたんでしょうけども、それじゃどうすりゃいいんだと言ったら、それ田中角栄さんが、そりゃもう大学でが考えるべきじゃないかと言ったんで、みんなその場でドーンと笑って、それで一挙に場が和んで、それでその言葉で大平の頭にひらめいたのは、これは条約とかなんとかいうようなことじゃなくて、もっと中国との間で、平常な関係に戻ったとかなんとかいうようなことで、表現上の問題で片付けるべきだということが、まあ賀来さんのその言葉で大平の頭に浮かんだんですね。大平が帰りの飛行機の中で、まあ日中国交正常ができたということで、日本大使館も大喜びで、中国館も大喜びで、いたんですけど、帰りの中でぼそっと私に、今は日中ともこんな大喜びしてるけれども、今から30年経ったら雰囲気は随分変わるよと
いうようなことを言ったんですね。日中の間も、それから米中の間も、中国は兄弟になってくるから、微妙な関係になるよというのをボソッと飛行機の中で私につぶやいたんですね。1972年2月尼克松访华，7月田中角荣内阁启动，日本媒体从8月27号开始把各种设备装船，在中日首脑会谈还未确定之前，日本的媒体就开始了紧张的准备工作。9月21号田中正式发表25号访华的消息，距离出行只有4天的时间，好在日本媒体准备得很及时。9月23号日本就成功收到来自北京的卫星信号，当时使用的画面是故宫太和殿仙鹤和乌龟的铜像。日本媒体认为29家媒体的混合编制，87名记者之所以能这么顺利，离不开中方的全力配合。那个时候在日本看来，中国非常神秘，能弄到一张中国的报纸就是头号情报了。日本媒体一开始对自己在中国的报道工作是没有抱什么希望的，媒体中心被安排在民族文化宫旁边的民族饭店，就是记者宿舍，每两个人还会配备一个翻译，还有卫星电话，方便日本媒体的直播。1972年9月25号上午11点30分，田中首相一行抵达北京机场，周总理等国家领导人出迎。日本媒体虽然事先有想到当时的军委副主席叶剑英会到机场出迎，他们手上也准备了中国领导人的照片，但都是旧照片了，很难分辨谁是谁，靠着中国翻译的辨认才有惊无险地完成了直播工作。由于尼克松访华在前，田中访华在后，免不了会做各种的比较。日本 TBS 电视台的技术人员最开心的事儿就是周总理曾经夸赞他们的摄像机比美国的更小巧一些，那是日本企业刚刚研发成型的摄像机，很适合新闻现场使用。周总理的一句话让他们开心得不得了。田中角荣、大平正芳在北京与周总理经过四轮首脑会谈之后，在29号发表共同声明，终于重新续上抗日战争结束之后中日之间断绝了27年的邦交关系。回程的飞机上，大平正芳忧心地对森田说，30年后中日之间、中美之间会因为中国的逐渐强大，两国关系将会发生微妙的变化。森田先生在大藏省工作了23年，其中8年的时间跟在大平正芳身边，从大平正芳出任外务大臣、大藏大臣一直到首相，森田都一直陪伴在他身边做秘书官。1980年因为大平正芳突然病逝，森田接替了大平正芳的政治资源，临时参选议员，后来还连续8次当选，并出任过运输大臣和北海道开发厅长官。但他认为自己并没有什么功绩，在与中国的外交方面也没有留下什么痕迹。当然，这是和大平正芳比，和恢复中日邦交正常化这么大的功绩相比，还真是很难超越。他说，非常感恩中国朋友还记得田中角荣、大平正芳的名字，非常感恩到今天还能被人记起。感谢您的关注，我是上海东方卫视东京站记者宋看看，再会。